どうも日本語で喋りましょうの岡堂です。このポッドキャストでは自然な日本語でいろんなテーマについて話しています。このエピソードのスクリプトを見たい人はぜひパトレオンをチェックしてみてください。よろしくお願いします。はい、今日はスペシャルゲストにまた来てもらってます。ポリナさんです。こんにちは。はい、前回のエピソードに引き続き今回もポリナにいろいろ話を聞いていきたいと思います。で、今回のエピソードのトピックは日本の恋愛事情、はい、日本に住んでねもう数年経って、で周りの人から恋愛の話を聞いたりとか、自分でもいろいろ経験をしてきたと思うからね、それについてちょっと聞いていきたいと思います。面白いトピックだね。はい、まずもういきなり聞くんだけど、今は日本人の彼氏がいるんだよね。そういる。どのぐらい付き合ってるの？もう付き合って2年ぐらいになってる。前エピソードを撮ったのも2年前ぐらいだけど、その時からもう付き合ってる。そうその時はちょうど出会ってから多分1ヶ月とかの話だったと思う。じゃあもうずっと続いてるんだね。そうなんだ。じゃあ今も変わらずラブラブな状態。じゃあいろいろ聞いていきたいと思います。まず質問なんだけど、付き合っててどんなところが大変だと思う？日本人と付き合うのは？そう、日本人と付き合うの大変なところある？やっぱり分からないんだけど、日本は前も話したんだけど、こういう配慮する気を使う文化じゃない、だから多分ノーは言わない、でも結局ノーを言わないことで、そっちが疲れてて、でもそれでも言えない、みたいなことになったりはする、たまに。じゃあ彼氏はあんまり嫌でもはっきりノーとは言わないタイプ。そうなんだ。それはもう2年前も今もあんまり変わってない？そうと思う。でも本当にやっぱり恋愛と仕事は違うから、もう話さないと、もうコミュニケーションしないと治らないから、やっぱりもうちゃんと、自分のなんかやりたいとやりたくないこととか、はっきりしてとか、言ってるんだけど、たまには聞かないかなって思うけど、そうだ。やっぱりまだちょっと我慢してるなって思う。たまに多分気を使って、で結局それで疲れてるかなって思うけど。そうなんだ。逆にポリーナはちょっと直接的すぎるみたいな、ダイレクトすぎるみたいな風には言われる？言わない。だって気を使ってるから。そうか。自分でそれは思う。ちょっと強く言い過ぎたかなとか、はっきり言い過ぎかなとか。なんだろう。でも私はもともと気が強い人なんだから、どんな言語でも強いし、ロシアでも普通に気が強い、なんだからでも彼が気が強い人が良かったから選んだんじゃないって思うから、だから自分でそれを選んだんだから我慢してよねってこと？我慢してとか言わないんだけど、私は別にもうお互いがありのままでやった方が一番成功すると思うから、それで今ね2年も続いてるってわけだから、うまくいってはいるんだね。そうと思う。他にはなんか大変なこととかある？なんだろう、そんなあんまり浮かばないけど。もう結構幸せだじゃんそうかな。いやでもなんか今抱えてる問題は、私が同棲したいけど、そっちが同棲したくない。なるほどね。でもそれは多分日本のメンタリティというか、もう普通におのおのの問題だから、そこは多分また別。そうなんだ。それは彼氏はどうしてあんまりまだ同棲はしたくないっていうか？多分今の一人暮らしでめちゃくちゃ満足してるんじゃない？一人暮らしね、自分のスペースやっぱ欲しくなるからね。でやっぱり東京でね一緒に同棲するってなると、やっぱり小さいアパートとかになっちゃうかもしれないから、それも考えるとっていうことなんだろうね。そうね。あとはやっぱり気を使うタイプだから、じゃあずっと一緒にいることになっちゃう、2人が。で私にノーと完全に言えなくなるし、ずっといるから、だから多分そこが一番心配してるんじゃない？自分の時間が完全になくなるっていうのは。なるほどね。結構自分のプライベートを大事にするタイプの人なんだ。そうと思う。なるほどね。週に何回ぐらいとか月に何回ぐらい会ってるの？でも週は必ず1回は会ってる。そうなんだ。だって週1回会わないともう付き合ってる、って言いたいんだけど、日本はなんか、マジで月に数回とか会ってるのは聞いたんだけど、そうね。それはマジでもう想像できない。じゃあ友達とか知り合い？友達でもない。そう、知り合い。
だってまあ、前も話したんだけど、うん日本の友達の把握とロシアの友達の把握違うから、うんもう本当に月はまあ2回とかあったらもう知り合い。ああ、じゃあちょっと日本人のその人間関係のちょっとなんだろう、浅いというか、浅い。あんまり深くは付き合わない文化がちょっとあるのかもしれないね。絶対あるし、うんあとやっぱりだって一回さ飲み会とか行ってその人を知って、うん友達とか言う人もいるじゃない。いるね。うん、それはもう絶対友達じゃない、その人は知り合い。ね。だから私も前も日本語授業とかやってたのね、でそしたらロシア人宛てに、そしたらロシア人の教え子からで、私はこのなんて言えばいいですか、まあ、友達じゃないんですけど、日本語でこういう言葉って何ですかみたいなめっちゃ聞かれたのね、だからなんとか映画館行きました、じゃあ誰と映画館行きましたっていう会話をするのね、授業中、まあ、友達じゃないんですけど、なんて言えばいいですかって聞かれてる。そうなんだ。じゃあじゃあそのロシア人的感覚からしたらまだ友達じゃないんだね。そうなるほどね。まあ確かにそれは違うかもしれないね。で逆に付き合っててどんなところがいいと思う？なんかポジティブなところとかある？いやでもなんだろう、よく聞かれてるのは、じゃあわざわざ日本の人が良かったの、それともなんでロシア人と付き合わないのとか聞かれてるのね、日本で。でそれが逆に日本に住んでるんじゃない、私たちは。でわざわざロシア人を、まあ、外国人相手を探した方が問題的じゃない？そっちの方が難しいからね。難しいし、あとなんかproblematic thinking と思う。だってさ、周りみんな日本人でしょ、まあ、ほぼ、じゃあわざわざ日本人じゃなくて外国人を探すのもちょっとおかしくない？考え方として、たまたま会った人が外国人だったとかだったらいいけど、わざわざ最初からそこを狭めるのは違うと思ってると。と逆にもうわざわざ日本人を探すのも同じ、おかしいと思うから、私はたまたまもう会った人が日本人だったから、で私が日本語喋れてるからもう範囲は広い、いろんな出会える人に、だからもう別に日本人と、まあ、付き合いたいというか普通に日本にいるから、まあ、日本人と付き合うしかないんじゃない、だから今もう付き合ってもう本当にその人がそもそも日本の人と付き合うのそんな経験ないし、ロシアでいろんな民族の人と付き合ったんだけど、ロシアはいろんな民族がいるから、なので、まあ、本当にでも日本の人と付き合うのは初めて、だからその人が日本人だからこそこうでもそれともその人がその人だからこうなってるかは区別できない、っていうのもあるかな。なるほどね。じゃあ日本人がいいからっていうよりただ今の彼氏がいいってことね。そうと思う。なるほどなるほど。ちなみにどんなところが彼氏のいいなって思うところなの？いやでもやっぱり、まあ、私はもうすごいなんかなんだっけ、もうエネルギーというか、もうカオスが強いな人なんだけど、彼は結構落ち着いて爽やかな感じもあるから、なんかそういった意味で結構うまくバランスしてくれてるし、あとやっぱり計画性とかもあるから、なんかそういうのはこうだからこうだとかいろいろ企画とかも手伝ってくれるし、あとやっぱり私は転職とかもいろいろ大きな問題いっぱいあったから、そういった時もじゃあ、まあ今こうやったらこうなるとか、そういうのはちゃんと判断するためにいろいろ手伝ってくれたのはめちゃくちゃ、もう今いるところはもう彼のおかげだなって思ってる。なるほどね。じゃあちょっとお互いに足りないところを補い合ってるみたいな感じか。じゃあたまたまそういういい人が見つかったってことだね。そうね。それは日本人だからこそかはちょっとわからないかも。今の彼氏がいい人だったっていうだけね。Yes. じゃああんまり特に不満とかもそんなにない。もう同棲したくない不満しかない。それだけでもう早く同棲したいのね、ポリナは。Yes. だって貧乏だから。それもあるのね。貧乏だから私はもう節約のためにしたい。確かに2人で住んだ方がそれはね安くなるからね。なるほどね。でまあ聞いてる人の中で今日本人のパートナーがいる人とか、これからもしかしたら日本人とね付き合うことになるかもしれない人もいると思うので、そういう人たちに何かアドバイスがあればポリナ大先生何かありますか？でもやっぱりもう文化は違うから、
多分自分がどんな文化でどんな家族に育ったかとかもすごいよるかもしれないんだけど、こういうラブラングエッジ、それぞれ違うから、まあ分からないんだけど、多分日本はこういう言葉とかというよりかはもう行動が多分メインなラブラングエッジだなって思うから、なので多分直接話すよりかは、まあ、こういう行動で表すのが一番かなって思う。そうなんか料理作ってくれるとか、そういうのをまたね、多分そういう私がやばい時期にじゃあちゃんとスケジュールとかはこういうのを企画してくれて、こうだったらもうなんかできるけどみたいな、これも多分行動の一部かなと思うから、でも多分ロシアはやっぱりロシアの言葉が薄い文化、あんまり言葉で言わない、まあ分かんないけど私の家族でも多分あまり言葉というよりかは、まあ、こういう行動と、多分プレゼント文化がすごい強い。あ、そうだって花束とかあげたりとか、あとは女性のデーだったらプレゼントをあげるとか、バレンタインデーでプレゼントをあげるの、ロシアはもう結構プレゼント文化が強いとかもあるから、多分そういったところで、まあ、日本人か、まあ、多文化で付き合うとお互いのこういうラブラングエッジを分かった方がいいかなって思う。なるほどね。じゃあ逆にポリーナも彼氏が喜ぶようなプレゼントとか行動を日本式にしてやってあげる。もう食器洗ってる。食器洗ってる。そうね、食器洗ったり。料理とかは料理は彼が作ってくれるなら私が食器洗おうみたいな。なるほどね。とかは知ってる。お互いに助け合ってね。そうそう。なるほどなるほど。じゃあ最後にもし彼氏に対して何か言いたいことがあれば一言。早く同棲してそれだけですか。 Yes。 はい、まあこんな感じでね、今日はポリナ大先生から恋愛のアドバイスを皆さん今日いただいたので、ぜひ参考にしてみてください。はい、はい、ということで今日は日本の恋愛事情について話してみました。皆さんは日本の恋愛についてどう思いますか？ぜひコメント欄で教えてください。それから今日の話を聞いて少しでも面白いと思ったらポッドキャストのフォロー、 YouTube の高評価とチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。それじゃあ最後まで日本語で喋りましょう。聞いてくれてありがとうございます。今日話した内容の振り仮名と英語訳、重要単語リスト付きのスクリプトを読みたい人はリンクに載っているパトレオンのサイトをぜひチェックしてみてください。そこで話してほしいテーマもリクエストできるのでどしどしメッセージを送ってください。それでは皆さんさようなら。さよなら。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。